あそこにこういったガラスから模様を選んで使わせてもらって、ガラスに模様が入ってきて、なんかこう重なってるとかそういう、なんか前後ろとかそういうのが表せられるのか。あ、ここもこれですね、同じですけど、特にこの辺がちょっとグラデーションがつくって感じですね。もう乾いてるんですかね。乾いてない。乾いている、ね。この辺描きたいときはどうするんですか。
こんな感じで、やっぱりね、噴水ってこう水じゃないですか。噴水ことってローマ帝国とかあの辺のこう伝統があると思うんですよね。噴水にこう人々がこう集まってきて、そこでなんかこう人間の交流だったり、あと癒しとかそういうのがある、なんか意味がある感じなんですよね。 それ の, あのデザインを多分大阪の昔の方が噴水小僧にしたのかなと思うので、やっぱりこうイタリアのローマのイメージがまずあって、それで円形っていうところで水ってこうやっぱりなんていうの、循環してるっていうんですか、雨が降って川に流れて海に行ってまた蒸発して戻ってきてまたこうぐるぐる回ってるので、円形はそういうデザインしようと、そう思いました。先生の作品ともちょっとなんか紐づくのかなと思ったりして、そう、再生とか復活とかね、そういうのいいですよね。はい、そうですね、まずパブリックのご依頼で、まあ、大変光栄だなと思いました。なんか漫画読者のためにしか書いてないっていうところがありまして、まあそういうパブリ一般のね、こうあの駅のこうそういう場所に行くって形だと、ちょっとジョジョのファンっていう人のために書いてる仕事がもうちょい広いっていうか、かなり公的な感じのターゲットっていうのかな、そういうのテーマとかもそういうのを見据えました。そうですね、誰が見てもまあ なんかこう、あ、噴水だなって思われるような絵を描きたいと思いました。はい、ありますね。あとなんかやっぱりちょっと大きく拡大されますので、そういうところのバランスもですかね。大阪はね、まずあのジョジョ展っていうね、絵画展をやってるので多少縁はあって、あとはまあ美味しいものを食べに大阪に行くことはたびたびありまして、それと和歌山に行くときに大阪から電車で行きます。そういう縁はございます。
あとスタンドですか、大阪のスタンド、やっぱ食べ物じゃないですかね。食べ物のトニオトラサルディっていうキャラクターいるけど、ああいうなんかね、スタンドとかキャラクターいいですよね。はい。あ、そうですね、グルメ対決だったりグルメの戦いで何かするっていうのはいいかもしれません。大阪駅に乗り継いだり立ち寄ったりすることがあるとき、噴水構造をちらっと見てってくださいというかお願いいたします。